金属加工を中心に行っております。ご要望いただければ。すごい。結構幅広くなんか作れるみたいな。そうですね。なんかちょっとその辺の話もいいですか？お願いします。トヨタ純正工具メーカーさんのイベントということで、こうです。こうさん、70の辻です。70乗ってる辻さん、なんか普段ランクル乗っててこれ欲しいんだよなみたいな、こういうのなんかできたりするんですかみたいなのね、何か2人からあれば。ダントツでトリックホルダー問題ですよね。本当にひどいですよ。ひどいですか？全中期の始まるは困ってる方、困ってる。ぜひちょっとおしゃれな金属製の。わかりました。もうね、市場調査をしたいなと思っております。ちょっとじゃあ